いくよ。待って。さあ。タランの目です。この音ね。最高のシチュエーションだよね。このうわ見た目がすごい。うわうわ。じゃあちょっと上げてみます。まだ絶対早いね。やめとこう。こんな感じになりますんで早く来てね。